今からニューヨークテリーにありますよ。こういう感じだよ。これね、寒いからね。これは本当にニューヨーク感じね。バフェみたいね。バイキンみたいで、バイキンじゃないね。ちゃんと払わないといけないね。すごいね。おいしそう。お茶。ここにもレストラン取りますよ。テレビがあります。すごいですね。おお、食べたい。それマカロニーチーズミートボール たっぷりね。野菜も。チップス、パン、何でもあるね。すごい広い、すごい広い。ここ、この辺閉まってる。ここも閉まってるけど、普通は韓国料理あるよ、コリアンフード。今閉まってるけどね。ピーナッツバターも大好きね。これ大体500円、今円高で500円、半キロだから1000円で1キロかな。この辺何、これもサラダ、自分のサラダ作っていいよ。この辺ね。あ、ポップコーン、大好き。ポップコーンちょっと食べてみる。僕はポップコーン大好きだからね。すごいサンドイッチ、立派なサンドイッチいっぱい売ってるね。8ドル、700円ぐらいね。お、すごい。これ見て、美味しそうね。本当に美味しそうね。見て、すごい。ここにまたスコーン、すごい。あ、ケーキとかパイとか、おー、おいしそう。いいね。すごい、ケーキ、大きいケーキもあるね。フルーツすごいね、本当に。ビール買おう。チーズもある。いろんなチーズ入ってますね。あ、ここに寿司あるんだ。11ドル、寿司だ。美味しそうね。すごい、いろんな見たことない寿司ね。何、ブラウンスパイシーツナロー。すごい、何でも売ってるね、ここで。OK、ワーター、もういい。値段が全く分かんないけど、なんだ、もう絶対安いよ。カジノ
適当にいいよ。怒るから。怒るからって私それはニューヨークデリーだった。面白いね。うん。これ見たことないの、日本のビール。5ドル、5.5 ドル。だから大体何、500円ぐらいね。高いね。飲んでみたい。ベルジャンは？